その乾かし方、ハゲ一直線なのだ。楽しく洗えても乾かし方次第で台無しに。自然乾燥はダメなのだ。ゴシゴシ拭くのもダメなのだ。ドライヤー熱風近すぎもダメ。実はこれ頭皮ダメージ増えてるのだ。正しい乾かし方。1、タオルは押さえるだけ。2、ドライヤーは15センチ離す。3、頭皮、毛先の順で乾かす。8割乾いたら冷風。これでツヤが変わります。次回、絶対にやってはいけないドライヤー参戦。